はいどうも、世界一ストイックな怠け者、てっけてっけです。はい、とつで明日はメンテビーになるので更新情報を一緒に見ていきますか。はい、まずは課金イベントということで、まあ今回は特にこれといって目立ったものはありませんね。はい、とつで下見ていきますが、百科美人、はい、諸葛金が明日登場ということで、はい、明日からこちらの限定ガチャのラインナップが文王ちゃんから諸葛金に変わるということで、はい、こちら百科美人に関してはこんな13名のラインナップで、だいたい3ヶ月に1回ぐらいのペースで全く同じキャラクターが並ぶというような、まあ SSR 副将ちゃんの安定供給場所になってますが、まあ諸葛金に関しては奥義的にもスキル的にもこれといっておすすめできるキャラクターではないので、総合評価、指標価ということで、まあ、諸葛金終わった後、また1から順番にキャラクター出てきますが、リクソンあたりがかなりおすすめなキャラクターなので、まあ、ここまで高級ガチャ券貯めておいた方がいいかなと思いますね。まあ、うまく確定枠までのタイミングが噛み合えば、絆のちょびだめするぐらいでいいかなと思います。さあ、そして、ベニヒスイ限定交換、はい、こちら来てくれますね。はい、おそらくもう毎月月末に実装されるような流れになるんですかね。こちら、ベニヒスイ限定交換のところに、椿翡翠の交換ができるようになるということで、はい、明日からこのショップのところの交換ですね。はい、この位置に椿翡翠が並ぶようになりますんで、まあ、紅翡翠の放出タイミング明日から来ますので、まあ、椿翡翠ゲットすれば MR アバター化しているキャラクターの UR1000 や UR アバター1000までの副将ちゃんを椿翡翠と超お得に交換することができるので、まあ、紅翡翠の放出は今椿翡翠用に取っておくのが一番いいかなと思いますんで、明日放出時ですね。貯めてた方はしっかり使っておくようにしましょう。さあ、そしてラキスタからの美少女楽園からの仮想の集いということで、さあ、いつもの10人ガチャ一気に来ますね。まずラキスタの方、超非土高村、装飾、流氷、柴田勝家、馬頭慶花、浮津、総順、豊が来ると。楽園ガチャの方は最上、雷神氏、玉物前、楽器、ジョーガ、濃姫、月ピオ、猿飛び、サスケ、庭長秀、服部半蔵ちゃんで、最後仮想の集いの方が前田刑事来ますね。はい、で今川、吉本、加田、呂布、慶花、ラッキー来ますね。あとで長保も来ます。で武田信玄、龍禅、曹操が一斉に登場ということで、まあ10人ガチャいつもの一斉に3周来ますが、はい、まずは楽園ガチャのラインナップから見ていきますか。はい、今回はこの8枠目の10人、最上から始まって服部半蔵で終わる、はい、この10体が、まあ、下からガチャに並ぶということで、まず楽園ガチャに関しては、ここの9個のラインナップが順繰りに1週間に1回入れ替わる形で、まあ、今週めちゃくちゃ重要な白旗のラインナップでしたが、まあ、来週のラインナップに関しては、まあ、今週と比べるとそこまで価値としては高くなく、まあ、この楽園ガチャっていうのは9枠なんで、だいたい2ヶ月ちょっとで1周してくれるんで、また全く同じメンバーが来てくれるってことで、まあ、絆ちょっとずつ貯めていくっていうようなことができるガチャになってますが、評価としてはこちらですね。まず、太字や赤文字で名前が書いてあるキャラクターはスキル的に優秀なキャラクター。ということで、まあ、ガクキちゃんなんかが撃砕ばらまけるキャラクターなんで、まあ、このキャラクターが将来的に MR アバー化して撃砕ばらまきプラス生後バフ剥がしができるようになるとか、何かプラスアルファ能力を得たら価値としては爆上がりする可能性があるということで、まあ、投資感覚で今のうちに絆のちょびだめしておくのもありかなっていうようなキャラクターですね。でその他で言うと、枠の色がピンクだとか、あと黄色だとか水色ありますが、まあ、これは奥義的に優秀なキャラクターという意味で、まあ、今回この中だと玉物前が奥義的にいいですね。でそれに追っかけで雷神氏、ガクキ、服部半蔵という感じで、まあ普通ぐらいの奥義に絡んでいるキャラクターで、全く色がないキャラクターに関しては、まあ、基本見送った方がいい副将ちゃんたちになりますね。まあ、タマちゃんがおすすめですかね、今回は。さあ、そして仮想の集いの方ですが、はい、今回はこの5枠目、前田刑事から始まる10体になってますが、はい、こちらはかなり今回優秀なキャラクターたちが目白押しになっており、まあ、特にダッキーですね。はい、奥義的にも黄色枠で超優秀だし、スキル的にも攻撃力が高い味方1名に対して蓄力を付与して攻撃力アップをさせることができるということで、まあ、戦役やボス戦なんかを高く回していくために超重要な副将ちゃんになってます。まあ、特に主力を帰国士なんかにしている方は、帰国士がスキル1で風波を敵にばらまける関係上、同じ蓄力キャラクターでも翔を使うよりダッキーを使った方が、まあ、翔のスキル2が風波ばらまきで帰国士と被ってしまっているので、はい、その分ダッキーを使った方が、まあ、このキャラクター MR アバターまでもう出てますが、 MR アバターのダッキーのスキル1の蓄力が翔のそれより強力なものになっており、より強い攻撃力のパスができるので、まあ、人によってはダッキー MR アバターまでおすすめですが、まあ、とりあえず UR のダッキーだけでも蓄力プラスしてくれるし、何より奥義で体力奥義、めちゃくちゃ優秀な奥義に絡んでいるキャラクターになるので、もうダッキー最優先ですね、今回持ってない人は。でそれに続いて次、奥義的には前田刑事、まあ、このキャラクターも体力奥義めちゃくちゃ優秀なのがあるので第2番手で、スキル的な意味合いで言うと、あと長宝だとか慶花、武田信玄なんかが赤字太字になってますが、まあ、長宝は味方全体に残影を付与することで味方の耐久を作ることができる、対人戦で活躍できる副将ちゃんで、武田信玄に関しては敵全体に対して箱をばらまくことができる副将ちゃんになっており、まあ、ちょっとこのキャラクターまだ MR アバカまで行ってないので、今後どういう風な活躍してくれるかは分かりませんが、まあ例えば生後バフ剥がしなんかが罪悪破壊と一緒にできるようになったりしたら、まあ戦役なんかで活躍できる副将ちゃんになる可能性があるということで、まあこれは投資感覚ですね。絆ちょびだめするのであれば、まあただここピンク枠の副将ちゃんは奥義も、まあ、黄色ほどではないですが優秀な副将になるので、まあ、この黄色終わったら武田信玄行ってみるのもありかもしれませんね。はい、であと慶花に関しては、まあこのキャラクターちょっと赤字太字にするか微妙なとこですが、まあスキル1で敵1体に対して緑バフ全剥がしをしながら4ターンの撃砕をつけることができるという、まあ長い撃砕と
と、あと緑バフ全剥がしがとても優秀であると。で、その対象が攻撃力が高い敵1名ということで、敵の主力の緑バフ全剥がしができてしまうということで、対人戦で特に無美化近体なんかで短期特化をやってるプレイヤーさんにとっては、その主力の緑バフ全剥がしされてしまうのはかなり困るので、そういうところが優秀かなってとこですが、経過に関してはたまに配られる UR 箱の中にいたりするんで、あとカダも、この2人なんかは結構そこから取っちゃうのがいいかなって気がしますね。仮想の集いやラキスタというよりは。はい、そしてとにかくダッキー最優先から前田啓司といったところでしょうか。はい、そしてラキスタ10人ガチャの方は今回この3番目ですね、超飛から始まる10体が並んでますが、今回はなんといっても装飾がいますね。はい、このキャラクターも体力奥義めちゃくちゃ優秀な副将ちゃんになっており、でしかもスキル的にも HP パーセンテージが低い味方1体に対して暴走を付与することができて、今191ステージ以降まだ MR の生後バフキャラクターなんかが足りていないプレイヤーさんにとっては191ステージ以降回すのがかなり難しいんですが、あと生後バフが1枚足りないみたいな時に装飾がめちゃくちゃ活躍してくれるちょっとした小技があるので、興味がある方は私の過去の動画見ていただければそこら辺の紹介もしているのでぜひ見てみてください。奥義的にもスキル的にも超優秀と。で、あと浮き通なんかが最近ちょっと奥義的に評価が上がってきており、二次キャラクターと絡む奥義が多かったので今までそこまでピックアップしてませんでしたが、今美課金の方以上であれば招待券なんかも安く入手できるようになってきているので、準二次キャラクターなんかにも手を出しやすくなった環境の中で浮き通のスキルが結構いいやつが増えてきたなというところで、またこれ期間中に別途実際の奥義見ながら説明していきたいと思いますが、浮き通も良くなりましたね。で、追っかけで張飛からドコーソン、バート、劉氷といった感じでしょうか。劉氷も箱をばらまきができるキャラクターで、まだ MR 暴か前なのでちょっと今赤字で書いてますが、まだ様子見ですねこのキャラクターも。はい、ということで参考にして絆ちょびだめぜひやってみてください。さあ、そしてラッキー割引ということでタヌキガチャ来ますね。はい、こちらに関しては、はい、こんな感じの毎日タヌキが6割から9割引きを提示してきて、それで安くアイテムを課金してゲットしようというイベントですが、今衆議府が出てきたりチンポ券なんかでもっと安い課金イベントがいっぱいある中、ちょっと肩身狭くなってきてるような感じですかね。ただこの9割引きが出た時の恋文だとか、あとはなかなか狙う人いませんが縁結びのお守りなんかはタヌキガチャが割とお得だったりするので、手出すとしたらそこら辺ですかね。あとは衆議府やチンポ券なんかで課金してるけどまだ課金場所が欲しい人向けといったところでしょうか。さあ、そして衆ギフトということで、はい、今回春町福寿草来ますね。はい、衆ギフの中でもかなりお得なイベント、春町福寿草160円で毎日60元宝と高級育成炭5個、福寿草の箱1個が7日間もらえるということで、特に福寿草の箱の中にあるラキスタ券だとか招待券や参加券なんかが、このゲーム内でこれらの券を集めるのであれば一番課金効率よく集めることができるので、課金されてる方は割と優先度高めの課金アイテムになりますね。さあ、そして初回チャージ2倍リセット来ましたね。こちら、はい、この元宝購入課金の初回2倍ここですね、チャージがリセットになるということで、これ使うと1万円で5000元宝しかもらえないところが1万円かければ1万元宝ここから落ちるということで、課金してる人では結構使う人多いですが、これ使っちゃった人が毎月ここが復活しますよということで、毎回使ってる人は今回も復活しますので使ってみてください。さあ、そしてひな祭りが一瞬真田幸村かと思いましたが柳生宗則ちゃんですね。はい、そして MR アバター宗則ちゃんの再販ですね。柳生宗則に関しては出た当初は攻撃力ベース防御無視攻撃範囲に対してナンバーワンのキャラクターでしたが、今どんどん抜かれていっており、特に最近では趙雲ちゃんが MR 暴かして攻撃力ベース防御無視攻撃ぶっちぎりでナンバーワンをまた更新してしまったので、範囲攻撃キャラクターナンバーワンの座はかなり昔に降りてしまったかなというようなところで、ちょっとおすすめ度としては低くなっちゃいますね。基本スルーになるかなと思います。でも未だに立ち絵の美しさはトップレベルかなと思いますんで、興味がある方はガチャ並んだらぜひ見てみてください。さあ、そして軽微な修正ということで下記の修正が行われると。図鑑に思想を追加いたします。ほう、新規に思想を実装いたします。ん、これはどういうことだ。思想の各部位を固定いたしますが、今まで通り各出発は1種類のみ装着が可能です。これはどういうことだろう。まず図鑑に思想を追加するっていうのは、ここに思想も載せるって意味ですかね。で、この新規に思想を実装いたしますっていうのが何のことかちょっとわからないんですが、新規って場所があるんですかね。はい、これ何のことを指してるのかわかる方もしいたらコメント欄で教えてください。で、この思想の各部位固定っていうのは、おそらくこの思想の場所が固定されるって意味ですね。今まで頭にパンツかぶったり好き放題でしたからね。はい、っていう細かい変更が行われるということで、はい、これはこっそり見ときましょう。さあ、ということで明日かなりのんびりできそうですね。のんびりします。はい、ということでテケテケのんびりせず明日なんかやれって人はグッドボタンで応援してくださると元気が出ます。またのんびりしてくれって人もグッドボタンを押していただければのんびりしますので、どちらにせよグッドボタンお願いします。あ、ということで最後までご視聴いただきありがとうございました。